こんにちは。田辺聖子の万葉散歩より万葉百首の65首目をお送りします。富士の根に降り置く雪は皆月の持ちにけぬればその世降りけり。富士の根に降り置く雪は皆月の持ちにけぬればその世降りけり。高橋の虫まろ。牧3-320。不思議な歌で、これだけを読んでも何のことかわからないのだが、これはその前の長歌、富士の山を読む歌一首から読み進み、さらに富士山の伝説を知らないといけない。虫まろという人は、昔のロマンチックな伝説や物語に痛く興味を持った人と見え、その点、早い時期のロマンス作家といえる。進捗な心の叫びをそのまま歌う万葉歌人とは、ちょっと趣をことにしていて面白い。虫まろは富士の山をたたえるのに、その高さは、雨雲も言い気はばかり、飛ぶ鳥も飛びも登らず、雨雲も言い気はばかり、飛ぶ鳥も飛びも登らず、と歌う。しかも富士山はその頃噴火していた。煙の昇る山だったのだ。燃ゆる火を雪持ちけち、降る雪を火持ちけちつつ、燃ゆる火を雪持ちけち、降る雪を火持ちけちつつ、火と雪の山なのである。虫まろはそれをダイナミックに賛美する。短歌の心は、富士の峰に積もる雪は、真夏の6月15日に消えるというが、伝説では、雪の消えたその夜の根の刻、午前0時ぐらいに、また新しい雪が降り出すということだ。虫まろは、くすしき言い伝えに心奪われているのである。日の元の大和の国の沈めとも、います神かも、宝ともなれる山かも。日の元の大和の国の沈めとも、います神かも、宝ともなれる山かも。彼は霊山の雪と火に深い畏敬の念を持って歌う。富士の根に降り置く雪は皆月の持ちにけぬればその世降りけり。富士の根に降り置く雪は皆月の持ちにけぬればその世降りけり。これで万葉百首の65首目は終了です。ありがとうございました。